散財は人生や、どうも直島です。今回はアップルからマグセーフバッテリーが届いたから開封していくで。段ボールに対しての余白がすごいわ。パッケージはこんな感じやね。 iPhone バッテリーパックマグセーフ、シンプル。こう開ける感じやね。これで開けれるかな。あ、開いた。おお、シンプル。同梱物は説明書のみ入ってるっていう感じやね。じゃあこのカバーを早速外していくわ。おお、質感がなんかサラサラしてるね。まあ、ここはパッと見 USB Type-C に見えるけど、ライトニング端子を挿すみたいやね。ライトニング端子やめたらいいのになって思うけど。で、これが裏になってるね。もうなんかゴム素材みたいでサラサラしてる。ここにマグセーフつけれるっていう感じになってるね。なんか見た目もリンゴマーク入ってるだけで、なんかめっちゃおしゃれやなとか、かっこいいなっていう感じは個人的にはないかも。このモバイルバッテリーやねんけど、1460mAで出力が 5W みたいやね。ちなみにアンカーのマグセーフモバイルバッテリーと比べてみるとこんな感じやね。大きさ的にはあんまり変わらへんかなっていう感じ。アップルのマグセーフの方が若干薄いかなっていう感じやね。で、この充電するとこの面やねんけど、アップルはもうボタンとか何もついてへんくって、めっちゃシンプルな構造になってるね。あ、側面もちょっと違うね。アンカーの方は丸みがかってるけど、アップルの方は携帯にピタッとフィットするように iPhone がくっつく面は平坦になってるね。くっつけてない側はどっちもこういう風に丸みがかってるっていう感じやね。それ以外は違いは特にないかな。重さも測ってみようかな。アップルのモバイルバッテリーが 114g やね。アンカーのモバイルバッテリーが 132g。アップルの方が 20g 軽いね。確かにね、持った感じもアップルの方がアンカーより軽いなっていう感じはする。ほんまに若干やけど。このモバイルバッテリーつけてどんな感じなのか見ていこうと思う。で、つけてみるとこんな感じやね。ちょうどこのマークが同じようなところに来るようにリンゴマークが配置されてるんやね。単品で見た時はちょっと不格好やなっていう感じしてんけど、こうやってつけた時に同じところに来るようにっていうのでこういう配置になってるんやね。すごい、やっぱ純正だけあってフィット感はすごいね。マグセーフのこうやって雑に振っても絶対に外れませんよ感がすごいね。かなりがっつりつくから、ほんまになんか乱雑なことしない限りは絶対落ちへん感じにはなってるね。アンカーの方もちゃんとつくっちゃつくけど、やっぱ揺らした時の安定感が純正の方がピタッとくっついてて取れなそうな安心感があるね。比べてみると全然違うかも。こんな違うっていうぐらい違う。全然取れへん。最初に開封されてる状態やと充電されてないっぽいから、最初に充電した方がいいかも。あまりにもシンプルすぎて、どのタイミングで満充電されたかわからへんっていうのはちょっと見づらいかもしれない。満充電してみて、このモバイルバッテリーが実際どのぐらい持つのかっていうのを検証していきたいと思う。ってことで iPhone を 3% まで電池減らして持ってきたで。満充電した Apple のマグセーフをつけていくんやけど、このマグセーフがどんぐらい減ってるかっていうのが iOS14.7 にアップデートすると、ここにマグセーフの表示がされるみたいで、アップデートしてみた。ってことでね、早速つけたらどうなるのか見ていくわ。つけるとこんな感じでマグセーフの表示がされるようになってる。 OPPO の方でストップウォッチを押していくね。マグセーフ自体には何の装飾もないんやけど、こうやってつけることによってモバイルバッテリー自体の容量を画面で見るっていう感じのスタイルやね。今充電してるんやけど、30分おきにどんぐらい進んでるかっていうのを見ていきたいと思う。ちなみに直島はこの携帯めっちゃ使うから、 YouTube 見たり Twitter 見たりってすると思うんで、まあそういうの含めてどんぐらい進むかっていうのを見ていきたいと思う。はい、っていうことでね、だいたい30分経ったんやけど、こんな感じやね。今35分ぐらいで、携帯とバッテリーの容量はこんな感じになってるね。30分で 9%。もともと 3% やったから 6% 充電されて、今バッテリーの方が 88% やね。結構食うね。
全然充電されてへんやん。こんなもんなんかな。ちょっとよくわからへんけど、100% までいかなそうなオーラは出てるね。次、1時間半後、タイマーが2時間ぐらい経った後、どんぐらい充電されてるか見ていこうかなって思う。はい、っていうことで、だいたい2時間経ったんやけど、充電の感じはこんな感じやね。本体が 31%、モバイルバッテリーの方が残り 44% っていう感じ。遅いね。使いながらっていうことやから、まあ遅いのは当然として、モバイルバッテリーの減りがかなり早い気がする。このマグセーフ1個では、まあ、満充電は多分できないだろうなっていう感じではあるね。まあ、多分この感じだと 60% ぐらい行った時にもう切れるか切れないかぐらいの感じやと思う。次は最終どんぐらいで切れるのかっていうのをお伝えしていくわ。ってことでまたしばらく待つわ。はい、ということでね、だいたい4時間半ぐらいでモバイルバッテリーの充電が切れたね。その間もずっと iPhone 12 mini 使っててんけど、今こんな感じやね。4時間ぐらい充電してたのに 39% って。なんだろうね。ちょっとしたお出かけとかやったら全然いけると思うけど、旅行行くとか、そういう時になったらまあ、この Apple のマグセーフはあんま向いてへんのかなって思う。39% か。散歩ぐらいやったらいいと思う。値段に対してね、コスパは悪いのかなっていう印象を受けたね。はい、ということでバッテリーが切れるまで iPhone 12 mini を Apple のマグセーフモバイルバッテリーで充電してみたんやけど、使い勝手としては iPhone でモバイルバッテリーの充電が何パーセントあるかって見れるのは便利やなって思ってんけど、旅行とか長時間外にいるときはちょっと心もたないなっていう感じはしたね。このバッテリー1台で1万円ぐらいするし、ほんまになんかアップル大好きですみたいな人とか、この見た目じゃないと嫌なんやみたいな人以外はあんまり向いてないかなっていうものやったね。今回は iPhone 12 mini で使いながら充電してたんやけど、使いながらで 30-40% ぐらいまでしか充電できんかったから、ほんまにちょっとしたお出かけとか、家で歩きながら充電したいって思う人はええんじゃないかなって思うね。おすすめはあんまりできないかもしんない。5、6000円とかやったらまだ買ってもいいかなっていう感じやけど、1万円払ってまではちょっとどうなんやろうっていう感じは正直したね。まあそれでもアップル純正なんで、こういうのが欲しいっていう物好きの人はよかったら参考にしてってな。ってことで今回はアップル純正のマグセーフモバイルバッテリーの紹介でした。今回の動画がいいと思ったらコメントよろしくな。ほな、散財は人生やで。